お手柄だったじゃねえか。おかげさんで幕府の立て直しもなんとか進められそうだぜ。こっちも人を使わして例の侍の情報を集めといた。奴はイギリスと結んで動いている。諸侯がイギリスの兵器を手に入れる仲立ちをしてるそうだ。どうにも気なくせえな。幕府としちゃ無視できねえよ。俺の出した使いで帰ってこなかったやつもいる。消されたのかもしんねえ。お前さんの頼み抜きでも調べを進めた方が良さそうだ。ま、この話はここまでにしておこう。集まった中で腕の立つ連中は公部署に行ってもらった。お前さんたちも顔を出してみたらどうだい。剣術だけじゃなく砲術や馬術を西洋式で教える目新しい道場ってところだな。お、そりゃ面白そうじゃ。早速覗いてみるとするかの。わしは先に行っちょっき。せっかちなやつだな。ところでお前さんにもう一つ頼みがあってよ。榎本の報告じゃ西洋式の銃や大砲を買い揃えようにも銭が足りねえ。ブリュネ殿に相談したところ、パリで開かれる万国博覧会って催しで日の本の品を売り込むのを勧められた。環状型の渋沢ってやつならうまく万博を利用できるかもしれねえ。この書状を持って行ってついでに渋沢に手を貸してやってくれ。やっこさんは南町奉行所にいるぜ。とりあえず今はそんだけだ。また顔を出してくれれば何か頼めると思うかな。先に公部署に行きてえならそれでも構わねえよ。見逃せねえ催しもあるしな。こんにちは。それなら私ですよ。ええ、どうやら書状をお持ちのようですね。まずはお見せください。なるほど、確かに万博は軍費を稼ぐのにうってつけです。日の本の品を西洋の国々に売り込むことができますから。改めまして、私は渋沢栄一と申します。幕府の勘定方です。異国で目を引きそうなものにはいくつか心当たりがあります。君も出展に向けて協力してくれますね。浮世絵、漆器、陶器なら薩摩焼きなどいいかもしれません。何か手に入れるつてがあれば都合がいいんですが。昔取った絹塚というところでしょうか。若い頃は信州や上州で商売をやっていたんですよ。おや、思い至ることが終わりで？え、君、あの方と知り合いなんですか？わかりました。それならば話は早い。薩摩焼きの件は君にお願いできますか？後で私からも薩摩へ一筆書いておきます。
感謝します。入手のめどがついたらまた声をかけてください。私は残りの品を当たっておきますから。何用だ？わかりました。お通し、シモンソン。用向きは大久保さんにお話しせ。屋敷ん中の能舞台のあたりにおられるはずだ。大久保さんに会うなら粗相の仲用してくれ。さあ準備はよかね。よし、入れ。なぜわざわざ潰す必要がある？家中の批判をかわすためです。仕方ないんじゃないですか。聞こうか、何をしに来た？この能舞台が取り壊されるかもしれないんだよ。薩摩には芸能よりも武術だ砲術だとうるさい輩が多くてな。分かった。だがその前に一ついいか。去るお方があんたに用が終わりらしくてな。俺がひとっ走りお呼びしてくる。その間ここの面々と手合わせしてくれないか。みなあんたの腕前に興味津々なんだ。仮にも客人に無礼な。大久保さんだってこいつが気になってたんでしょうに。薩摩で鍛えた腕前見せてやってくださいよ。その武勇試させてもらう。行くぞ。いや、よし。いや、どこからだ。ここまでか。立ち会ってくれたことを感謝する。双方見事であった。そなたには青鬼の一件で借りがある。礼をしとうてな。そういえばそなたはどこの藩の者じゃ？
ほう。恐れながら青鬼を退けほどのボッケモン、ぜひ薩摩で召し抱えべきではございもはんか。黒田はそなたを薩摩で召し抱えたいと申しておる。私も同じ気持ちじゃが、どうかの。わかった。無理強いはせぬ。野良猫は野良だからこそ美しいとも言うしの。せめて薩摩焼きの剣は力にならせてもらおうかの。ああ、司祭は勘定方から届いた書状で承知しておる。渋沢とやらに送るよう手配しておこう。次は仕事抜きで来いよ。酒でもおごらせてくれ。もちろん大久保さんも一緒だ。よかろう。Thank you.